牧長義は戦国時代の武将。忌名は乗り清友。神は下野守。父は柴義宗の弟、津川義長。母は柴義門の四男、牧左近義次の娘。柴義銀のいとこにあたる。子に牧長清、牧長政。室は織田信貞の娘。尾張河村北、城主岡田実常の娘。 縄文は丸に三匹、丸に立花。父は、柴氏一族の津川市で、時常の婿となるも母方の姓である牧氏を名乗った。長吉の市長清と長政は、桶狭間の戦いで丹下砦の守備を任された、牧四重郎、牧総重郎と同一人物とされる。終わり国の織田信秀に仕え、長吉は、信秀の娘を市長清の室に迎えた。 学富士常に、尾張河村北城を譲られ、居城とする。信秀が末森城に拠点に移すと、天文十七年、尾張愛知軍に前津小林城を築き、城主となって四千国を治療した。河村北城は、廃城とし、後尾張島田城を修理して、出城とし、親族の牧虎像を置いた。信秀の死後は、市長清と共に、信長にも仕えている。 元気元年長心の卒後、小林城は廃され、跡地は、野牛屋,屋屋敷となり、後成城寺となった。長森、聖火と続いた、蝶清の子孫は、早々、森長の時、外生の岡村氏を称した。したがって、牧氏は、徳川家康の家臣となっていた長政が継承し、この長勝は、江戸幕府旗本となった。家徳は、長勝の次男長十月に、 三男勝重は、尾張藩士、長男下久氏は、叔父の丹波三家藩主、谷森友に養育され、合詞となって、夫存続した。母所は、愛知県名古屋市中区大須の成城寺。ありがとうございます。